桃太郎。むかしむかしあるところにおじいさんとおばあさんがいました。おじいさんは焚き木を切りに行きました。おばあさんは川に洗濯をしに行きました。するとどんぶらこどんぶらこと桃が流れてきました。おばあさんが待ってたらおじいさんが帰ってきました。桃を切ってみると、なんと中から子供が出てきました。その子の名前は桃から生まれたので桃太郎と名前にしました。そしておばあさんが作ってくれた団子を持ってきました。その子は鬼退治に行きました。お茶碗がお船では お箸がおる。あとは針で剣で出発です。そこでお猿に会いました。団子をあげるから一緒に鬼退治をしてくれ。お猿は一緒についていきました。またちょっと歩くと犬に会いました。桃太郎は一緒に鬼退治に行こう。犬はついてきました。団子もあげました。また少し歩くと生地に会いました。団子をあげるから一緒に鬼退治に行こう。生地はついていきました。やがて鬼退治に着きました。桃太郎が扉を開けました。すると鬼が来ました。犬は足をかじり、猿はひっかき、生地は頭をつつきました。鬼は逃げてしまいました。最後に桃太郎が鬼を投げつけました。終わり。